こんにちは、加藤です。今日の鉛筆デッサンはこちら、洋梨のイミテーション、これをデッサンしていきたいと思います。それでは早速行ってみましょう。どうぞ。用意したのは練りゴムと三菱ユニの 4B では、最初に大まかな構図どこに入れるか考えます。一応画面はこの四角と考えて、洋梨がちょっと左に向いて傾いてるような、ちょっと空豆みたいな形で配置されると。床に影が落ちていて、今回も右上からの光になっています。というわけで、左半分がちょっと影になってるんですね。この辺が暗い。床も影が落ちてる。ちょっとこれでシルエットというか影の形がなんとなくイメージできたでしょうか。毎回言っていますけれども、私の場合は大まかな輪郭というか配置構図が決まったら、早い段階で影を描き入れてみて、画面に対するバランスを見ようとしています。で、調子に乗ってこう描いてみたんですけど、ヘタを入れると上がちょっと窮屈かなという気がするので、もうちょっとね下げましょう。頭上がこの辺までで、下がもうちょっと下まで来てもいいかな。前にねこの描いた形を下敷きにして上書きをしていきます。上書きをしながらちょっと多角形で捉えてみましょうか。どう言ったらいいんでしょうね。首があって肩があって、で下半分はちょっとこうだるまさんみたいに膨らんだ感じ。床に落ちる影もさっきよりも1段階下、約1センチちょっとくらい下に下ろしてみました。こんな感じ。どうでしょう。紙の左右、ここからここまでって考えた時に、この余白がちょっと大きめ、こっちはちょっと縦長で下はちょっと狭いですけど、こんなバランスで見ていこうと思います。はい、4B の腹を使って調子をつけています。パッと見の暗い形、この辺から暗いかなっていうあたり、あと床も一緒に見ていきます。この辺暗いかな。はい、大まかな調子つけてみました。この段階でガーゼをちょっと汚れていますけれども、このガーゼ指に巻きつけてちょっと押さえます。紙のデコボコ、これ今回も M 画用紙を使っていますが、 M 画用紙って目のデコボコが中目と言われる目の粗さというか細かさなんですけど、その目の中に、紙の目のデコボコの中に粉を押し込んでいくようなイメージです。ガーゼで押さえることによってちょっとね絵がぼやけてしまいますが、このままぼやっとした状態で描いていきます。ちょっと形をね見直していきます。まず一番下がここね、なんとなくこの洋梨を描く際に単なるこう形をですね、丸っこいものとか、捉えるよりも、なるべくこう多角形でデコボコの、これリンゴを描くときも一緒なんですけど、多角形で捉えるようにしてあげると、よりボリューム感というか立体感が出てくるかなと思います。どういうことかというと、例えば私に今一番近いとここなんですね。この部分が一番飛び出ていて出っ張っていて、自分に近いと。そこから下に向けてこういった左向きの面が感じられる、右向きの面が感じられる、で右上の面が感じられる。そんな風に、いくつかのこの張りのある飛び出たところというか尖ったように感じる部分、そういったところを、自分で想定して、ここが飛び出ている、尖っている、張りがあるなっていうところをできるだけ見つけるように、見ようとするとなんとなく見えてくるんですよね。見つけるようにして、その多角形で形を捉えようと今しています。
ちょっとだるまさんみたいなね、下が太っていて上が細いでちょっと横に傾いたようなそんな形をしています。はい、また調子をつけたのでガーゼに、指にガーゼを巻きつけてちょっと押さえます。あんまり強くこすってはいないです。撫でるような感じで今つけた鉛筆のトーン調子を紙の凸凹の隙間に押し込むような感じで使っています。さて、大まかな形見えてきたんですけど、ちょっとねこう不安定なっていうか、不定形なんですけれどもちょっと不安定な感じがするので、もうちょっと形よく見直してみます。一番下接地面はここで最初結構右上がりに書いてましたけども、そこまで上がっていないかな、このくらいかな。そして、左右の肩の傾きというか盛り上がりは、右の肩はこの辺、左の肩はもうちょっと撫で型でこんな感じかな。そして、首の部分、首とは言わないかもしれないですけど、洋梨の、上半分のこの細い首のような部分がちょっと傾いて右上がりの左下がり、ヘタがこんな感じでついています。どうでしょう、こんな感じでもうちょっとヘタが長い。ちょっとこの洋梨のね、イミテーションなので本物の洋梨と比べたら、これが何ていう品種の洋梨を模しているのかちょっとわからないんですけど、新潟名産のルレクチェではなさそうですね。ルレクチェっていう洋梨は比較的このヘタの部分が何て言うんでしょう、鳥のキウイみたいな感じで、こういう風に横向きにこうアボカドのヘタの部分みたいに横向きにこう出てたりするんですよね。それに比べるとこれ真上に細いのが出ているので、ルレクチェとはちょっと違う品種かなという気がしています。はい、でこのタイミングでいらないところ、余計なところ、鉛筆で書きすぎてちょっと邪魔になっているところを練りゴムで押さえていきます。はい、これで大まかなシルエットが見えてきたかな。またガーゼでちょっと押さえておいて、はい、これで大まかな構図、左右の位置とあと上下のバランス、影との関係、だいたい決まりました。影もうちょっと狭くていいですね。この辺までこんな感じで、当初に比べてちょっと下に下ろしたので、こんな感じでいきましょう。はい、ここのところまでずっと 4B1 本できています。はい、でここから一気にね進めていこうと思うんですけど、どこから見ていこうかな。この辺ちょっとね反射光が入ってるんですね。後ろからの光が入り込んでいて、向こうの、白い布に当たった光が内側に手前側に来ているので、この一番暗いところの向こうがちょっと明るく見えている。ここ結構ポイントになりそうなので、手前の暗い色入れていきます。どこまで暗い色を使うのかここで決めていきます。4B の鉛筆を結構筆圧強めに、力強めにかけています。はい、面の向きに沿って、例えばここは横向き、ここちょっと縦向き、ここはどうでしょう、ここは縦向き、ここは横向き、いくつかのパートに分けて、小さな四角を想定してその中を塗っていくイメージです。
はい、だいぶ調子がつきました。またガーゼでちょっと押さえます。どうでしょう。ここまでで一番暗い色、この暗いまで、一番明るいところがこの暗い、明るいから暗いまでの3調子、明るい、中間、暗い調子の幅がある程度見えてきたかなと思います。でまだねちょっと平面的なので、この辺りのボリューム感、影の中のより明るいところ、暗いところを丁寧に見ていこうと思います。まずここは影の中の一番暗くはないけど手前に出てくるあたり、手前に出てくる、自分に近いのはこっちです。こういう感じ。こっちの方が自分に近い。ここよりもここの方が自分に近い。ここですね。この形の張りのある部分、ここが一番自分に近い、飛び出てくるように調子を乗せていきます。右側は、光が当たってる側はどうでしょう。今 4B で進めてきましたけど、このね明るい側はちょっとね質を変えましょう。B、ユニの B に持ち替えました。こんな感じで明るい側はちょっと硬い鉛筆を使って、だけどちょっとまだ柔らかすぎるので HB に持ち替えますと思ったけど H に持ち替えました。明るい側の描写は今 H で、このくらいがいいですね。ちょっと硬い鉛筆で調子を乗せていきます。モチーフそのものはね、これ黄色っぽい、明るい黄色の洋梨なんですけど、紙の白さに比べたら十分調子が、真っ白じゃないんですよね。紙に比べればある程度調子がついている、暗く見える。なので明るい側もこうやってタッチを重ねて明るいところも描いていきます。でその描く際に 4B だけで全てをやろうとするとやはり無理があるというか、黒くなりすぎるので今 H に持ち替えました。明るい側は H をメインに描いています。調子をつけすぎたところは練りゴムで今押さえて、必要な暗さだけを残すようにして、またその上から H でタッチを重ねていきます。光が当たっている側なので、あまり暗くしすぎないように注意しながら調子を乗せています。面の向きを意識しながら鉛筆の先を使って調子を乗せています。はい、そろそろ形をね整えていきたいと思うんですけど、まずここが終わり、右下の角、ここはもうここで決めちゃいましょう。そして向こうに回り込む形がこんなところですかね。この辺、練りゴムで形を外側から決めていってます。H で描いて、わざとこう外側にこうはみ出るように H で描いたところを練りゴムの角、際を使って削り取るように外側から形を区切っています。外側から形を作っています。シルエットを外側から区切っています。で消しすぎたところはまた内側から描いていきます。皆さんこのね輪郭がどうしても均一な濃淡になってしまうと丸みって出にくいと思うんですね。で特に形が向こうに回り込む、例えばこういう角、向こうに回り込む、ここもそうです。向こうに回り込む、そういったところはちょっとコントラストが強くなると思うんですね。暗い調子が集まるというか、こういうところですね。向こうに回り込んでいくところ、
だけどそうでない部分っていうのはあまりこの輪郭というかこの境界がはっきりしすぎないようにこんな風に、コントラスト強いところ弱いところ強いところそんな風になるべくこう角を見つけてここは向こうに回り込むから輪郭がはっきりと感じられる場所ここは、はっきりとしないぼやけた感じに見える場所そんな風に、全部を均一に同じように描くのではなくてあえて強弱をつけながら強弱を見つけながら一つのモチーフの中のそういった張りのあるところと張りのないところを感じ分けながら今描いています。はい、どうでしょう。光の当たってる側右サイド H でちょっと硬い鉛筆でガリガリとグリグリと描いてきましたけどこの辺りでちょっとハイライト抜いていきますね。この辺りこの辺りこの辺りちょこちょこっとねハイライトが見えるので少しのせました。はい、ではね今度は暗い側見ていきます。全体的にこうやって見ると改めて見てみるとちょっと背が高すぎる横に対する縦がなのでちょっと形もねもう一回見直していきます。ここまで首が長くない気がします。この辺までで良さそう。この辺ちょっと区切ります。ちょん切っちゃいます。ヘタの位置も若干中心が左にずれる感じ。この辺かな。毎回言ってますけれども私結構ね柔らかい鉛筆を多用する理由っていうのはこうやって形を修正した時に跡が残りにくいんですよね。失敗として残りにくいっていうのがあってなるべく消した時の跡が残らないっていうメリットを考えて結構柔らかめの鉛筆を多用することが多いです。綺麗に消せるんですよね。消した時の跡が残りにくい。この辺はちょっとねつぶつぶ点々のなんか洋梨特有の模様みたいなのがあるのでそんなもんちょっと一緒に描きながらタッチをランダムに重ねながら描いていきます。さあどうでしょう。ちょっと雰囲気出てきたかな。はい、ここで暗い側 4B じゃなくて 2B に持ち替えます。じゃなくて 3B にしよう。はい、3B に持ち替えました。これで暗い側この辺決めていきます。まず一番暗いのがこの辺りでこの辺りでよく見るとここから反射光向こうからの裏側からの光が入ってくる。影の中の明るさなのであまり明るくなりすぎないように少しうっすら明るく見える感じで描いていきます。で影の中は殺筆を利用します。こういうところですね。反射光を表現するときは殺筆で紙の目を結構思い切って潰しちゃいます。もうこれはね影の中に限ってなんですけどね光が当たってる側はあまり紙の目は潰さないようにした方がいいです。もうここからは影の中は
影の世界は達筆で潰しちゃう。そうやって思い切って差をつけてあげるんですよね。日向なのか日陰なのか、もう明快な差をつけてあげます。はい、ここもう一回反射光、逆光を入れていきます。ここね、うっすらと明るく見えるんですよね。うっすらと明るく見えていく。だけど影の中の明るさなので、あくまでも反射光、逆光の範囲内で明るくなりすぎないよう。ここの色ですね、この左側のここの影の部分の色が明るくなりすぎないよう。さて、ここから床に落ちる影、ここ接地面、ここ決めていきます。やっぱ接地面をしっかり決めてあげるとモチーフが安定するんですよね。置かれている感じがはっきりするので、ここの影は、接地面の影は見逃せないです。このくらい思い切って調子入れます。今 3B を筆圧強めに調子をつけています。床を描く時のタッチの向きですけど、若干今左下がりのタッチで乗せていきます。そして右下がりのタッチを乗せていきます。モチーフをどのくらいの高さから見下ろしてるかによってこのタッチの角度決まってくるんですけど、このくらいの角度、私は今見下ろしてる角度だとこのくらいがちょうどいいかな。だいぶ調子、タッチを乗せたので、いらないところを取っていきます。はい、もう一回この際見ていきます。ここまではこの辺までは洋梨の方が暗いんですよね。この辺までは床に落ちる影よりも洋梨の方がちょっと暗い、ここまでは。だけどここを過ぎると今度は洋梨よりも床の方が暗く濃く見える、ここの部分ですね。ここから反転するというか逆転する、ここは洋梨よりも床に落ちる影の方が暗い。こんな風にこの右上から光が当たった時の左下に落ちるこの接地面の影というのはどこかから反転するので、この反転するギリギリのところをよく観察して、ここから切り替わりますっていうのを見極めてほしいと思います。この部分ですね、この部分すごく分かりにくいんですけど、どこまでが洋梨が暗くて、どこからが、床に落ちる影、台の方が暗いか、この部分、ここを丁寧に描いていってほしいなと思います。はい、床に落ちる影、結構ここは強めにはっきりとタッチも自分の手前に出てくるあたりはですね、はっきりと描いていきます。今ね、これ照明は蛍光灯が2灯つってあって、ちょっとねこの影が二重にブレているので、はっきりした自然光の影とは違ってねぼやけてしまっているんですけど、見えるような
実際に目の前にあるその影に合わせて描いていきます。はい、こんなところでしょうか。どうでしょう。最後にヘタを整えて、こんな感じで完成にしたいと思います。さて、いかがだったでしょうか。今後もこのような鉛筆によるデッサン、それからペンによるスケッチなどを上げていきたいと思っていますので、いいと思った方はチャンネル登録、グッドボタンを押していただけると嬉しいです。今日の動画は以上になります。それではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。